ふるさとラブレター七色通信。みんなが行きたくなるようなふるさとの香りのする東京のお店を紹介します。上質の素材、おもてなしの心を大切にした居心地の良さが自慢の店でございます。店内には岡山県ポスターを貼っておりまして、岡山出身の方も集まる岡山食豊かなお店でございます。ありがたいことに、まあ、息子がですね、なんとか後を引き継いでくれるというふうになりましたので、また新しい次の岡山、そしてまあ店の不安を作っていきたいと思っております。香川といえばうどんだけではありません。当店の名物料理として骨付きがぶり焼きがあります。香川で有名な骨付き鶏を最多道風にアレンジしていて好評いただいております。今後はですね、香川の、特産物などをいっぱい使って、東京の皆さんに、香川の美味しいお料理をもっともっと知ってもらいたいと思っております。いかがでしたか？